分かった、竜巻かな抽象的なトルネードトルネードや僕はなんか探求心の塊みたいなイメージ、青いメラメラって感じです。猫みたいだよね、天井ってね。どうすか、なんかあのいい意味での最強なギャップの持ち主、知的なろくでなし前面兄貴っすって言ってる、もう兄貴兄貴っすね、言ってくれるんだよそれでも日本一熱い男だな。今着てるのもそれで、ヘインズの厚手のビーフィーっていうヘビーウェイトのものですね。今着てるのもそうです。シンプルだし、あの結構ブランド物にこだわってた時期もあるんですけど、なんか着てる姿を鏡で見た時にそれでブランドに頼りすぎてる自分がなんか嫌になっちゃって、名前ボスって言うんですけど全然ボス感なくて最近悪さばっかりするんで係長っていう名前に変えたんですけど、あのね、壁がボロボロになります。なかなかこいつがここを引っかくたんびにボスからどんどん降格していきますね。さあ仕事に行きましょう。めちゃめちゃ便利です。あのカット中とか LINE が来たり DM が来てもすぐパッと見れるんで、あのお尻でずっとブーブー言ってると気になるじゃないですか。それがないんで、まあ、緊急だったらすぐあの対応できるし、緊急じゃないって分かることができるんでカットに集中できるっていうのがありますね。スニーカーはほぼ全部バンズで、これだけちょっとあのコンバースなんですけど、結構でも今日は真っ黒なんで、今日はっていうかいつも真っ黒なんで、仕事の時はこの黒ベースにちょっとここ色入ってるやつを履くことが多いんですけど、逆に黄色でいきます。今日はセレクトショップとかでしか買えなくて、例えばこれちょっと汚いんですけど、あのオールドスクールって一番ポピュラーな形なんですけど、このステッチが
波の形になってるのが US 規格で、日本規格だとこれが丸くなってステッチになってて、でこの幅がもうちょっと狭かったり、 US は広くて薄っぺらくて、このラバーの巻きが逆だったりするんですけど、それがちょっと細かいこだわりです。形が好きです僕は。あんなとこによく住めるねって結構言われるんですけど、意外と住んでみるとなんかいい場所もたくさんあって好きですね渋谷は。僕は通勤中はなるべく人通りの多いところを歩くようにしてて、なんか渋谷って結構ストリートファッションのスタート地点というか、なんかそんなイメージがあるんですけど、なんかいくら雑誌で読んでもいくらググっても出てこないような本当リアルなストリートが街中にあふれかえってるんで、お店のマネキンだったりとか、まあリアルに歩いてる人だったりとか、なんかそういうのを見てそこからインスピレーションを受けることが結構多いので、まあ、例えば靴屋さんに並んでるあの人たちの感じとか、なんかああいうのって多分渋谷でしか見れなかったりとかするのかなみたいな。人通りが多いところを歩くのは好きですね。学校行ってなかったですね。いつも毎晩遊んで、いつも昼過ぎぐらいに起きてもう学校行かねえみたいな。でもね、こんな言い方をすると結構語弊があるかもしれないですけど、学校の勉強って頭で覚えるじゃないですか。因数分解とか頭で覚えたことって大人になって絶対覚えてなくて、だけどそういうんじゃなくて友達と話したこととか、こう彼女に振られたこととか、喧嘩したこととか、すげえこう熱く語ったこととか、心で覚えることって全て覚えてて今でも克明に語れたりすると思うんですけど、なんかそっちの勉強をしてた感じですねっていう言い訳です。はい、おはようございます。おはようございます。何かある方お願いします。教育後モデルやらせていただきます。営業後モデルやらせていただきます。営業後モデルやらせていただきます。教育後モデルやらせていただきます。お願いします。はい、まあコロナの影響で結構街中も人少なかったりすると思うんですけど、来られたお客さんにしっかり笑顔を提供して、全員多分アシスタントの子モデル入れてると思うので、まあ席の間隔空けたりだったりとかで、次回ちゃんとお客様として来店してもらえるような技術の提供と接客の提供をしていくようにお願いします。はい、じゃあ今日も一日お願いします。お願いします。すごい抜かれてたね。家の神様で言ってたんで、大体家でもそうなんですけど、水回りとかトイレとかそういうのは綺麗にするようにしてますね。で自分が掃除できない時とかも結構あったりするんですけど、そういう時はアシスタントの子とかがやってくれるんですけど、結構トイレ掃除は厳しくいうことが多いですかね。うん、お客さんが触りそうなところから先に綺麗にしてって、最後に
便器とか便座とか床とか順番にきれいにしていきます。なんかトイレが汚いお店ってもういきなりなんかランク下がるような気がして、なんか昔そこそこいい値段のご飯屋さんに行った時にトイレ行ったらすごいトイレが汚くて、なんか汚い使い方をする人が前に入った感じじゃなくて普通に掃除が行き届いてない感じの汚さがあって、そういう店にはしないでおこうと思ってます。結構美容院って美容師がどんどん美容院を汚していくんですよ。あの服とか靴とかにお客様の髪の毛結構ついてるんで、綺麗に見える床でもこうやって履くとこれぐらい毛くずがあったりとか、まあ、僕の靴に毛がついてたりとか全然するんで、そういうのを結構ちゃんと綺麗にしたいし、なんかお金払って行くお店がすごい汚いと嫌じゃないですか。だから普通に僕みたいな考えの人多いだろうから僕も綺麗にしようという感じですね。商品のバーコードをガラス面にかざして登録してください。お支払い方お会計金額を確認、ご利用。こんな感じなんで、そのままこうつけてって、なじませて、サンタマリアノベッラっていうフランスの教会の周りに生えてる薬草からしか作らないっていうこだわりのやつらしくて、なんかそういうバックボーンがあるものが結構好きで、これを使ってます。こんにちは。お願いします。伸びましたね、髪の毛。はい。伸びました。どうしましょうかね、今日は。まあ、多分、顎下、今結構肩について跳ねやすいと思うんで、あの、顎と肩の間ぐらいでちょい肩寄りとかは多分絶対似合うかなと思うんで、まあ、それぐらいの前下がりで行きましょうかね。で、カラーが、前回どうでした？バレエアジュやってみて評判とか、ね、めっちゃ良かったです。あ、マジですか？はい、あ、よかった。友達も家族も。あ、本当ですか？いろいろよかった。はい、OK。ちょっとお待ちください。カラー準備。はい、ラジンでした。店長をしてます島田圭介です。天童は、本当にこうリーダー気質があって、人からすごい慕われる、なんかこう背中で見せてくれるところがあんまこう細かく言うタイプじゃないけど、こうみんなが察して動いてくれるようなリーダーかなとすごい感じてます。イキアシスタントの小賀菜希也です。天童さんは仕事も早くて、あとお客さんから絶対的な信頼もあって、やっぱりアシスタントの僕から見てもついていきたくなる代表だと思います。アシスタント1年の黒川めぐみです。お願いします。お客様に対する姿勢とかもそうだし、天童さんのスタイルとかすごい好きで、スタイリング技術ってか技術がもう全部すごいんで、そういう技術とかも営業中に見て学んだりできるし、やっぱその人間性の部分も一番尊敬してます。尊敬してる自分もそんな風になりたいなってすごい思ってます。あとまた左に曲がると、なんかそこまで多分有名じゃないけど、多分人気店、知る人ぞ知る系のパンケーキ屋さんがあるんですよ。入ったことないんですけど。ないんだ。次回バレイヤージュのデザインを根元に足すので、あの今日は根元はカラーしないように。よし、さっき15分。1年目の吉田智和です。すごいこう気難しそうなタイプのお客様とかでも、
なんかスラスラこう最近こんなことがあったとか、お客さんの心を開くのがめっちゃうまいなって思ってます。天童さんすごいどのお客様にも対応できるんで、こういうスタイリスト像を目指して今頑張ってるところです。はい、池表参道2年目の野口里奈です。美容師って技術が上手いのはもちろんカリスマさんたちからして当たり前だと思うんですけど、人間性をここまで認められる人って本当に今まで私もいろんなサロンさん回ってきたんですけど初めて出会って、本当に専属アシスタントさせていただけてることが幸せでございます。ゴリゴリもうなんか水曜日の感じだったなんか、すごい。なんか、あれとかなんですか、その、行かないといけないって言ったら。だいたい皆さん、舞台来るのが好きな方ですね。先月まで行ってる。で、行くか、その、音楽ついてる。誰ってなったよ。僕、多分やったら。ありがとうございます。よし、乾かします。ちょっと毛の量触ってみてもらっていいですか。今回は前回バレエアージュを1ヶ月半前ぐらいにしてるんですけど、そっからバレエアージュを生かしてオンカラーのみなんですけど、まあ、黄色みを消して寒色に寄りすぎないブラウン寄りのグレージュみたいな感じにして柔らかさを出して、まあ、カットはちょっとメンテナンスで 1.5 センチから2センチぐらい切って前下がりでさせてもらって、まあ、外羽にスタイリングしてます。よく僕がインスタに載せてるようなスタイルで、まあ、結構このお客様もインスタを見てきてくださってるので、まあ、それになるべく近いような感じにさせていただいてます。ちょっと写真撮ってもいいですか。でちょっとだけ下向いてます。OK です。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。